今朝の札幌中心部、たくさんの落ち葉が舞いました。今日の道内は上空の寒気の影響で大気の状態が非常に不安定となり、昼過ぎから明日にかけて暴風や落雷、急な強い雨などに注意・警戒が必要です。道北の日本海側では最大瞬間風速35メートルの暴風が予想されていて、雨は横殴りの降り方になる見通しです。また道北の内陸部では今夜から雨が雪に変わり、平地でも積もるところがありそうです。札幌も夜は雪混じりの雨が降る時間がある見込みで、路面凍結などに注意が必要です。